はい、どうも皆さん、こんにちは。S クラフトの新原です。今日はこれから平屋を検討する方向けに、間取りの作り方ですね。平屋プラスロフト、平屋にロフトを取り付けるための間取りの考察をしていきたいと思います。今この画面に映っているのは、一般的な大きさの平屋20坪というものを作ってみました。ここにロフトをつけてみたいと思います。どうですかね。よくある最もスタンダードな平屋のスタイルだと思われます。これ実際縦坪20坪ですね。間取りを見てみましょう。はい、このような間取りを作ってみました。ここ玄関から入ってホールですね。ホール、玄関入って左手にはクロークを設けてます。玄関クローク、これ結構いい間取りだと思いますよ。リビングに入ってもらい LDK と、ここもね、十分な広さ。リビングダイニングで15畳プラスキッチンで5畳、合計20畳を確保しています。キッチンからそのままこちら洗面とトイレ、そしてここですね、寝室を通ってホールに、このぐるっと回れる動線っていうのは平屋で作った方がいいと思います。非常に便利になります。まあ今ね、ここ寝室1部屋だけなんですよね。寝室8畳という形で、これを実際に上から見てみましょう。今こうですね。なんとなくイメージつきますかね。上から見るというのはこういうことですね。玄関も引き戸にしてみました。玄関を入ってリビング、ソファーがあって壁掛けテレビ、吐き出し窓、ダイニングテーブル、そして対面のキッチンと。で、ここにカップボード、冷蔵庫、ここが収納ですね。そしてこの通路を通って洗面とトイレ、寝室と。で、ここは寝室のクローゼット。このような形になっています。ぜひね、これ参考になると思いますよ。これリビングですね。結構ね、奥行きもしっかりあります。ちょっと今ここね、扉ないんですけど、ここパントリーですね。そしてここですね、この扉を開けると洗面室が出てくると。さらにですね、この扉を開けるとトイレが出てきます。これだけでもね、結構使いやすい間取りだなっていうのが分かるんじゃない。ここは寝室なんですね。はい、寝室です。寝室とトイレが近いっていうのもいいと思いますし、家事動線がね、非常にキッチン、洗面、トイレと。なおかつ、まあ、掃き出しを設けてるんで、ここからね、ウッドデッキなど作ればお洗濯も干しやすくなると。はい、寝室ですね。で、ここの扉を開けると玄関と。まあ、これが結構当社ではスタンダードな間取りなんですね。こんな形になってます。はい、ここリビングですね。玄関入ってリビングと。これ今ぐるりとしてきました。
ただここのこの状態だとですね、ロフトありませんね。もう一回ちょっと外部から見てみます。ロフトを作るには絶対条件としてこの切り妻ですね、この屋根形状が必要になります。ね、これだけ高さあるとロフト作れそうですよね。ということで実際じゃあ壁を取ってみましょう。はい、わかりませんね。こんな形になってるんです。もう一回床を上から見てみる。では実際ここにロフトを作ろうと思った時に、ロフトを作るには階段が必要になりますね。階段をどのように配置するか、皆さんならどこに階段を持ってきますか？ということで、ここにしっかりとしたロフトを作ってみたいと思います。まずね、この間取りをもう一度頭に入れてください。平屋20坪です。7.28×9.1、まあどこのね敷地にもはまるような大きさになってますね。ではここにロフトをつけましょう。まず6畳、6畳という部屋を2階に作っていますね。作りました。で、せっかくの屋根形状なんで吹き抜けを作りましょう。もうね、大きく吹き抜け取ってみます。これでもうすでに2階にロフトが出来上がってる状態になりますね。ではここに階段を作ってみたいと思います。ロフトに行くための階段ですね。ここに作りましょう。ここが正解です。ここに階段を作ると、そうするとですね、こうすると、階段下収納も作れるようになるんですね。ここに階段下収納ができます。実際に収納の扉を例えばここにつけると、中開きかな。高さもね、まあ1800ぐらいあれば。さあ、これで本当にね、階段ができてるのかどうか。ロフトは窓が必要なので、掃き出し窓を小さくして、いや、腰窓にしようかな。腰窓をつけてみますね。ここかな。それではこれを立体化してみましょう。さあ、まあこういうところはね、ちょっとしょうがないんで、もう一回補修しましょうね。まあこんな感じですね。はい、ロフトできましたね。実際部屋の中から見ると、あ、もう見えますね。部屋の中から見るとこんな感じになってます。さあ、どうでしょう。はい、ちょっとこの辺入り組んでますけど、このような形で平屋20坪にしっかりとしたロフトできましたね。吹き抜けもこう作れます。また上のロフトは、このような形でね、一応吹き抜けもリビングに吹き抜けを設けたので、こう下をね覗き込むこともできる。これが平屋20坪にロフト6畳をつけた状態ですね。でこれは単純にロフトの天井高を 1.4 メーターに抑えているので純粋な平屋になります。
こうですよ。どうですか？これ開放感あって良くないですか？はい。このような形ですね。はい。で、2階も出すと。で、屋根は非表示にすると、まあ、こういったスペースが出来上がりました。これができると平屋20坪にロフト6畳が設けられるということですね。いかがでしたでしょうか。このような形で、まあ、発想の転換ですよね。最初からロフトを作ることをメインにすればこういったスペースが作れるんですね。こちらから外壁の壁だけを消してみるとこういう感じです。こうですね。これが実際の天井高さ 1.4 メーターなんですよ。 1.4 メーターでもしっかりとこういった形で作れるというのが平屋ロフトの特徴になるかと思います。ぜひね、皆さんの家づくり、平屋の家づくりに参考になればいいかなと思います。これそのまま建てちゃってもいいんじゃないでしょうか。当社 S クラフトは平屋専門なんで、いろんなこう間取りのパターン持ってるんですね。もちろんその敷地に合わせて一から作ることもできますし、企画のプランとしていくつもこういうのがあるので、そこからね、ハマるものを選んでいただくということも可能です。お客様に合わせてこうロフトの大きさとかも変えることもできるので、ぜひご相談ください。